2022年8月24日の AP 通信が伝えるところによると、ウクライナ東部ドンバス地方のドネツク州の州都ドネツクにおいて、新ロシア派武装勢力の拠点がウクライナの砲撃によると思われる攻撃を受け、4人死亡10人以上が負傷したとしてロシア当局が明らかにしたとしているよ。攻撃を受けた建物には、ロシアによるウクライナ侵略に乗じて、一方的に独立を宣言したドネツク人民共和国の行政府が入っていて、その周辺の建物やホテルなどにも被害が生じているというぜ。でもこれもロシアのプロパガンダの可能性も拭えんないんでしょ。そういうこと。さて今回は、ウクライナ東部のドネツク人民共和国の行政府への攻撃について、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ロシア国営テレビではドネツク人民共和国のデニス・プシーリン市長が、西側諸国はドネツクの住宅地域を意図的に破壊することに関与していると述べて、西側を非難する声明を発したことを伝え、砲撃を受けた建物とされる映像を流しているんだけど、これを報じた AP 通信では、この映像に関しては撮影日時と撮影場所及び撮影の状況などを確認できていないとしているよ。また、現地で報道されたニュースでは、現場周辺からアメリカがウクライナに供与している、高機動ロケット砲システムハイマースで使用するロケット弾の破片が発見されたとしているんだけど、その証拠となる画像や映像は公開されておらず、これについても信憑性が疑われているみたい。これらのことから、このドネツク人民共和国行政府が破壊されたことが真実だとすれば、ウクライナ軍による砲撃やロケット弾攻撃ではなく、親ロシア派に反対するドネツク市住民によるパルチザン化、あるいはウクライナ軍の特殊作戦軍による破壊工作の可能性が高いとする見方もあるぜ。このところ、クリミア半島を中心とするロシア軍の施設などにおいて、ウクライナの特殊部隊やパルチザンが疑われる爆発が頻繁に発生していて、ロシア軍の進撃が停滞気味となっていることに反比例するかのように、南部ヘルソン州で反攻に転じる様相を見せるなどウクライナ軍の動きが活発となっているんだ。ウクライナも隙を見せない戦略を取り続けているってわけだね。さらには要人を狙った爆破が相次いでいて、8月24日には、ロシアがヘルソン州と共に併合を目指している、ザポリージャ州の新ロシア派武装勢力の当局者とされる人物が乗る車が爆破され、当局者が死亡する事件があったみたい。また、モスクワではロシアの思想家で、プーチン大統領に近いとされ、側近とも噂されていることで知られるアレクサンドル・ブーギン氏の娘ダリア氏が、8月20日モスクワ郊外を運転中、自家用車に仕掛けられた爆弾によって爆死亡した事件では、ロシアの元議員で反体制派として知られるイリア・ポノマリョフ氏が、国民共和軍 NRA という反プーチン勢力が犯行声明を出したと明かしたよ。すごく過激だね。家族にまで手にかけるなんて。その後 NRA は犯行声明を出し、この先ロシア国内のパルチザンは政府関係者や治安機関のメンバーなど、クレムリンに深く関連する標的機関の要員に対し、さらに同様の攻撃を行う準備ができていると述べていて、爆死したダリア氏についても、父親がプーチン大統領によるウクライナ侵略を支持していて、父親と同じく侵略を支持する言動を繰り返していることから、彼女もまた一般の民間人とはみなしておらず、暗殺の対象であったことを示唆しているみたい。これに対してロシア当局は、犯人としてウクライナ女性を特定し、この女性がアゾフ連隊のメンバーであるとして、ウクライナが関与した犯行だと断定しているんだけど、ウクライナのポドリャク大統領府長官顧問は、ウクライナが陰で糸を引いているとするロシア側の主張はプロパガンダであるとして関与を否定し、事件はロシアの情報機関内部の対立によって発生したものであろうとの考えを示したよ。現状に反発するロシア人もいるだろうからね。内部分裂の線が濃厚だと思うな。だが、ウクライナ側が犯行に関わっていないとも言い切れないよな。ロシアではダリア氏の追悼式にプーチン大統領が出席し、卑劣で残酷な犯罪だと非難し、ダリアさんに勇敢勲章を授与するなど哀悼の意表し、ロシアでは評論家やメディアの間で直ちに報復すべしとの論調が高まっているみたい。ウクライナの国家安全保障国防会議 NSDC のオレクシー・ダニロー書記は、我々はこのようなやり方はしないと述べ、ウクライナは爆発とは無関係だとした上で、この犯行は FSB ロシア連邦保安庁の偽旗作戦であるとの指摘をウクライナのテレビ局のインタビューで語っているんだ。また、インターネット上でもロシアのお家芸とも言われている自作自演の偽旗作戦の可能性があるとの指摘が出ていて、これらの要人の爆殺をウクライナが関与する犯行であることを主張し、それを理由にロシア軍に対してこれまで以上の残虐行為を指示して、ウクライナ国民の戦意をそぐことへの免罪符として利用しようとしているのではないかとの見方があるんだって。
つまりドネツク人民共和国行政府とされる建物が攻撃されたことで、ロシア軍がそれに報復することで、ウクライナ侵略の大義名分としてきた新ロシア派に対する虐待からの解放という図式を改めて主張することができるから、ということか。そしてドネツク人民共和国側にはゼレンスキー政権を非難させずに、西側諸国が裏で糸を引いて、ゼレンスキー政権に住宅攻撃を命じていると言わせることで、ロシア軍はそれを救うためにウクライナに侵攻したとして、敵はウクライナではなくアメリカをはじめとする北大西洋条約機構 NATO であるとの構図を、明確にしようとしているのではないだろうかとの見方ってわけ。つまりロシア側は、膠着状態から次第に不利に傾きかけている戦況打開のため、不足している兵士を動員する布石として、プーチン大統領がこれまでウクライナ侵略の理由としてきたウクライナのナチ化を煽る西側諸国とその片棒を担ぐゼレンスキー政権の迫害から、善良な親ロシア派ウクライナ人を守るための特別軍事行動であるとの主張を改めてロシア国内に強調するため、偽旗作戦を実施したというものかも。また、ウクライナ軍はアメリカから供与されたハイマースから発射可能な、射程距離 90km の誘導型マース G マースと呼ばれる精密誘導ロケット弾である M30H もしくは M31 を用いて、ロシア軍後方の兵站集積地や施設を攻撃し、補給路を遮断しているんだけど、その他に多数の前線司令部にも精密ロケット砲撃を実施して殲滅しているとされ、ロシア軍の指揮系統に深刻な乱れが生じているとされているよ。さらにウクライナ軍はロシア正規軍の他に、ロシアから資金などの支援を受けた準軍事組織であるロシアの民間軍事会社ワグネルの司令部にも、ハイマースを使ったとみられる攻撃を実施していて、8月14日に東部ドンバス地方のルハンシク州においてロシア軍占領下にある、ポパスナに設営されているワグネルの基地を破壊したことを明らかにしているんだ。しかし、ウクライナ軍はこれまで、新ロシア派武装勢力と戦闘はしつつも拠点を攻撃することはなかったよね。その理由として考えられるのは、新ロシア派とはいえ同じウクライナ人であることの他に、先にも述べたように彼らを積極的に攻撃することで、ロシア軍に救済と解放という侵略の大義名分を与えることになりかねないからってわけだな。偽旗作戦とは相手の攻撃をでっち上げて、それへの反撃として一方的に先制攻撃を行うやり方で、戦争のための大義名分がないなら、自らそれを作り上げることだね。かつて旧日本陸軍は、中国侵略のための大義名分を得るために、南満州鉄道の線路を爆破して中国の仕業に見せかけた友情孤児剣を、でっち上げてそれを口実に日中戦争を起こしたんだけど、このような古典的な手口を現在でもロシアは懲りずにお箱のように行っているってわけ。このような偽旗作戦はことを起こす前に必要なのであり、すでに侵略を始めたウクライナでの戦争においては今更必要なものではないんだけど、戦況を一転させようと、これまでと違った戦術を展開する際には、偽旗作戦によって新たな大義名分を得ようとすることは十分に考えられるかもね。ウクライナと西側諸国はこの先、ロシア軍が化学兵器や生物兵器、あるいは核兵器を使用する可能性を忘れないように注意すべきだと思うよ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。